や。探しゲーメタルジグル佐護市マンチさんああいますメタルジグ佐護市元ムからの引き上げで来ました。皆さんね寝てる最中なんですよね今ね。ああサップああしきゃメタルジグねメガバスメタル X でサブシメタルジグですよマークさん攻めたぜあー怖い取れへんやんけあーしゃうせやん取れへんねんけどちょっと待ってちょっと見やすいとこ行こうおーうわ草そこの草よっしゃよしあー寒いこれね釣ってるかなめっちゃ地味オツって感じですけどねちょっと締めていこう気づいたんやけどな佐護市釣りましたよ。メタルジグ取りましたよ多分取ります一人でブツブツ言ってやるありがとうございます。でもマンチさんには申し訳ないですがメタルジグで佐護市釣っちゃいました大丈夫ですよ。マツさんにあちらのあれやサバメタルジグでサバどうしよう持って帰ろうかなおお暴れすぎでしょ今日実は僕はサバめっちゃ食いたいな思ってマジっすかあげますよ全然なんで今から僕はガチンコのサビ食いしよう空港でグンサバ写真撮ってこない撮りましょうかめっちゃでかくてそれがいいやつ邪魔れるんですけど前にしありますよ
より持ってるってお前のなんか駅並みの3番いやこれかわいい。あーこれ波で美味しいやつや。タモいタモあいきます。今めっちゃダサい。今めっちゃダサい。あ待ってあ待ってのこれ待って今めっちゃダサい。なんかネットになってる。まあいいや。ちっさ。あーでもええ感じっすね。メタルジグでした。コルトスナイパーじゃん。あー使ってるやつコルトスナイパー。あピンクのやつなんかめっちゃ当たりますよね。今は僕ピンク使ってるんですけど。船がいく。船がいく。これ魚自体じゃん。知りましたね。来た。エイがおる。エイが。何やったんすか今。ポーズがおもろすぎる。ちょっとどういうことかよく分かんなかったです。知らんの？知らない。それが